こんにちは、レーダーズの小林です。このですね、最初のトレーニング蔵出しアウトレットトレーニングなんですけれども、短めのビデオですので、最後まで必ず、ご覧ください。ご覧いただいているのが蔵出しアウトレットのセレスレーターなんですけれども、まあ、一言で言ってこの蔵出しアウトレットクラブなんですけれども、ちょっと見ていただくとですね、はい、蔵出しアウトレット商品カテゴリー、まあ、商品を提供する基地だよと。そして、その商品をより、効果的に、価値を高める手段として、まあ、トレーニングもご用意をしています。そしてですね、もう一つ、ツール、商品開発に役立つツールをですね、量を追うことなくですね、厳選して、まあ、提供をさせていただくと。この3つですね、この3本の柱で、蔵出しアウトレットクラブができております。はい、まあ、ご覧いただくとですね、インターネットマーケティングに関するテーマ、さまざまなテーマをですね、まあ、カバーをしております。またメディアはですね、テキストファイル、ビデオなどですね、まあ、非常にですね、マルチメディア化するのにも役立つようにさまざまなメディアもご用意しております。ちょっとですね、クラブの中を見ていただきたいんですが、はい、こちらクラブです。一番上のメニューなんですけれども、トレーニング、そしてツール、そしてボルト、この3本の柱ですね。まずですね、ボルトを見ていただくんですが、一応ブログの機能を使ってですね、このようにさまざまなですね、商品、例えばこちら、はい、簡単な説明、そしてダウンロードボタンがありますので、こちらのダウンロードボタンを押していただくとですね、まあ、ダウンロードが始まると。そしてこちらがですね、まあ、カテゴリーなんですけれども、さまざまなですね、インターネットマーケティングに関わるカテゴリーをご用意しております。あとタグもですね、このようにですね、まあ、さまざまなタグがありますので、こちらをクリックしていただくとですね、まあ、オーディオクリップ、こういったものが今タグで押しましたので一覧で出てくると。中にはですね、まあ、テキストファイルであっても原書、英語の原書のものもあれば、日本語、ほとんどはまあ日本語化されたものばかりなんですけれども、さまざまなですね、まあ、利用シーンを見込むことができると。こちらはですね、次にトレーニングを見ていただきたいんですけれども、はい、こちら見ていただくとですね、例えばチートシートトレーニング、チートシートの作り方をですね、カバーするトレーニング、はい、このようにですね、はい、トレーニングが用意されていると。あと例えばコンテンツ見るトレーニングではですね、 Google 翻訳を使ったまあ、トレーニングと、そしてブレナリアンコードのトレーニングですね、こちらも、こちらはテキストになっているんですけれども、ちょっとクリックしてみます。はい、このようにですね、テキストでのトレーニングもありますし、他のトレーニングはですね、基本的にビデオ化されております。まあ、こういったトレーニングを使うことによってですね、ボルトで提供している商品をですね、そのまま右から左へ使うのではなくですね、何らかそこにあなたの匂いを残していくと。そして例えばそのレポートの、日本語化されたレポートなんかも大量に提供しておりますけれども、こちらをですね、組み合わせることによって電子書籍化していく、もしくはその一章を使って、まあ、他の素材と合わせることによって、まあ、違ったコンテンツ、ちょっとでも違ったコンテンツというものを生み出していくことができると思います。まあ、あとはツールなんですけれども、はい、まあ、このビデオを収録する時点ではですね、まあ、こちらオートファンネルスクリプト、セールスコピー、コピーライティングですね、こちらをカバーするツールといったものが今準備が進められております。あとサードパーティーのツールとしてですね、例えば Google トランスレート無料で使えるよ
とか、あとオーディオの編集ですね、オーダーシティ、そして、プロンプター、ビデオなどのナレーションを吹き込むときのためのプロンプターですね、こういったもの、こちらもですね、私が実際に使ったもの、そして使っているもの、そういった中でですね、使える、まあ、ツールなんかをご紹介をしていくと、まあ、基本的にですね、こちら私どもの会社がホストするものに関しては当然無料、そしてサードパーティーツールにおいてもですね、まあ、基本的には無料のものを優先してリストアップしていきます。まあ、今後ですね、どうしても有料であっても、まあ、サードパーティーなんですけども、有料であっても使うべきだよっていったツールなんかもご紹介をできたらと思っております。はい、そしてですね、最後にですね、ボルトのコンテンツなんですけれども、まあ、ボルトを利用するときにはこちらのツアービデオを見ていただくと、そしてですね、基本的にはまあ、必ずですね、何らかの編集を加える、そしてあなた独自のオリジナル化を目指していただきたいと思います。なぜかといえばですね、まあ、あなた以外のメンバーの方も同じ、商品を受け取るわけですので、そのまま右から左では差別化ができないと。そしてあと一つですね、ライセンス、まあ、ライセンスはタグの中にも含まれて、タグを使ってライセンス表示もしておりますけれども、基本的にですね、パッケージをダウンロードしていただいて、それを回答した中に、まあ、ライセンスがある場合にはそちらが優先となりますので、まあ、あなたがですね、あなたのお客様を、まあ、組織化してクラブを作ったよと言った場合ですね、蔵出しアウトレットからですね、まあ、現在自己利用っていうコンテンツは提供はしていないんですが、例えば自己利用だよって言った場合には、あなたが自己利用というライセンスで受け取った商品に関しては、当然あなたのメンバーさんには自己利用であっても提供はできないと。そして例えばですね、まあ、蔵出しアウトレットがリセールライトだよと言った場合、あなたが手にしたリセールライトですので、あなたのお客様に対しては自己利用限定になると。そして、まあ、マスターリセールライトだよと言った場合ですね、あなたのお客様にはリセールライトと、もしくは自己利用と。そして譲渡禁止 PLR ライセンス、まあ、内容を自由に編集できるよというライセンスであなたが受け取った場合、当然あなたはあなたのお客様に対しては PLR は提供できません。はい、この辺ですね、あなたが受け取ったライセンスにおいて、あなたのお客様に、どういったライセンスを提供できるかっていうのは、まあ、慎重にですね、まあ、表示をしていただきたいと。はい、もし疑問な点等ありましたらですね、サポートへご連絡いただければと思います。はい、まあ、ダッシュボードのところにですね、はい、まあ、こちらのサポート電子メールアドレスにメールを送っていただくこともできますし、もしくはですね、ヘルプのボタンを押してですね、はい、こちらに、名前オプションとありますけども、名前がわからないと回答のしようがありませんので、必ず名前、メールアドレス、そして、メッセージを入力 してくださいと。そして添付ファイルをつけることもできますので、そして、最後に、送信ボタンを押していただければですね、まあ、弊社のヘルプデスクへつながってまいります。はい、そしてですね、まあ、現在においてはですね、急ピッチにコンテンツが追加されておりますので、まあ、これらですね、すべての、まあ、コンテンツをですね、焦って全部ダウンロードしなくてもですね、はい、常にそこにありますので、まあ、カテゴリー、もしくはタグを使ってですね、ピンポイントで今あなたが必要とするコンテンツを、まあ、ダウンロードしていただくと。そうすることによってですね、あなたのハードディスクもパンパンになることも避けられますし、ただ単にあなたのハードディスクの中でホコリをかぶるといった状況も回避できると思います。はい、ぜひですね、蔵出しアウトレットのですね、まあ、商品コンテンツ、こちらを最大限ですね、あなたの玉としてですね、ご活用いただければと思います。はい、ありがとうございました。